現地から最新の報告です。先週ラフ6市の人事異動が発表され、新たな師弟の着任が明らかになりました。今回師弟に任命されたのは先週主命から戻ったレイサさん。一番の課題は探偵士の威信回復です。レイサさんはこの難局を乗り越え、ラフの政治において自らの地位を確立できるのでしょうか。本日は彼女の人となりについて深掘りしましょう。ゲストにはウンリさんをお迎えしています。白袋をとうとうクビになったの？まさか昇級先生の勧めでお休みしているだけですよ。じゃああなたは？すみません、自己紹介を忘れていました。皆様こんにちは。代打の司会を務めるカメリと申します。どうぞよろしく。なかなかいい頭してるね。大丈夫？大丈夫です。これもきっと会社からの試練ですから。では早速一手請求。レイサさんは北条の運命を歩む炎属性キャラクターです。彼女はラフの短術と主命の近隣連載をお香で融合させた名医でもあります。通常攻撃は敵単体に炎属性ダメージを与えます。戦闘スキルは敵全体に炎属性ダメージを与え、味方全体の HP を回復するとともに風油炎を召喚、その行動順を早めます。この円柱はレイサお姉ちゃんが作ったんだ。可愛いしいい匂いがするの。風油炎を甘く見てはいけません。風油炎は追加攻撃として敵全体に炎属性ダメージを与え、味方のデバフ解除と HP 回復を行います。行動回数がゼロになるか、レイサさんが戦闘不能になると風油炎は消えるのですが、レイサさんは戦闘スキルで風油炎の行動回数を上げられます。奇跡を覚醒させると任意の味方の HP が一定割合を下回った時に風油炎が行動回数を消費せず即座に追加攻撃することが可能です。また火に使用時は次の戦闘開始時に風油炎が召喚された状態で敵全体に一定ターン放水を付与し、敵が受ける弱点撃破ダメージをアップさせます。レイサお姉ちゃんっていつも上品に振る舞ってるけど、本当はすごく負けず嫌いなんだよね。時々物騒なことをつぶやいてるよ。例えば？心の怒りを断ち、表の怒りを捨て、人のタガフを怒らされ、そして深呼吸。はぁって感じ。大変ですね。私ならオルトと F4 を押せばいいのですが。何それ？シャットダウンです。ちょっと冷え込んできたので温まりそうな話をしましょうか。レイサさんが必殺技を発動すると敵全体に放水状態と炎属性ダメージを与えると同時に味方全体の HP が回復、風油炎の行動順も早まります。特定の奇跡を覚醒するとレイサさんの攻撃力と治癒量が撃破特攻に応じてアップしますよ。ところでレイサさんの技はオムニックには効かないのですが、なぜだかわかりますか？なんで？私たちには鼻がないからです。説明しません。つまりレイサさんの武器である香りはオムニックにはつまらなかったですか？やはり才能がありませんね。とにかくレイサさんは戦闘中に風油炎を召喚でき、それが行動すると味方のデバフ解除と HP 回復を行います。そして必殺技による弱点撃破被ダメージアップ効果により味方はより安全に素早く敵を倒せます。攻守ともに隙がない。さすがはレイサお姉ちゃん。そうですね。レイサさんのような能力があればどんな問題も軽く解決できるでしょう。例えばこの人たちも。ザコちゃん、お姉ちゃんなら瞬殺だよ。オムニックでもありませんしね。カメリ、冷房切って。はい。レイサさんは落ち着いて秘技を発動しお仕事に取り掛かります。
秘技効果によりレーサさんと風ゆえは素早くお仕事モードへ。相手は放水状態に。仕事仲間たちは勢いに乗って攻撃を仕掛けました。そしてレーサさんが戦闘スキルを発動。敵を攻撃すると同時に味方を回復。風ゆえの行動順が早まり行動回数もアップしました。相手も反撃、味方にダメージが入ります。ですがレーサさんがいれば大丈夫。風ゆえが攻撃、敵にダメージを与えると同時に味方の HP を回復。レーサさんがタイミングよく必殺技を発動。攻撃と回復で風ゆえの行動順を早めました。敵は再度放水状態に。受ける弱点撃破ダメージがアップした状態です。風ゆえが畳みかけるより最後の一撃。さようなら。あれ、退勤帰宅じゃないの？退勤帰宅って何ですか？カンパニーって労働環境が悪いんだね。まさか。カンパニーの福利厚生はとても充実しているんですよ。70回目の面接の時人事が説明してくれましたから。70回目？そうですが。もしかしてカメリって大物？いえ、単なる見習いですよ。能力が低いせいでずっと正社員になれないままです。それっていいように使われてるんじゃ。どういうことです？労働環境を改善すべきってこと。つまり上司は私のポテンシャルを認めていたんですね。え？そうでなければこんなにも成長の機会を与えてくれるはずがありません。私カンパニーにもっと貢献します。もういい、わかった。私が物理で解決してあげる。